ロングカボットコモロ、カレー豚汁サラダ、はい、いただきます。ゆっくりどうぞ、はい、いただきます。俺がカレー豚汁になった新商品、なんかあれだね、カレーうどんみたいなメニューじゃん。たんまり使う。ごまが一番高いんでね。じゃあお客様、はい、ちょっと本部の方から、本部ライブ配信ですね、はい、今ちょっとやめてくださいと。あ、本当ですか。これお持ち帰りとかにできます？今これお持ち帰りに変更ですか、うん、お願い。外で待ってるの。はい、かしこまりました。いきます、このまま。はい、すみません、一旦お預かりします。すみません、最初から持ち帰るよかった。いや、皆さん盛り上がってるけど、私は全然冷めきってんだけどね。いいじゃん、お持ち帰りで。もう分かってたことだし、どうでもよくない？うん、みんなデッドヒートしてますけど、外でお持ち帰りして食べればいいのよ。うん、ほら、もうてんこ盛り。ちょっと捨てただろ、これ2個分ぐらいあったよ、汁。減ってるよね。なんかサラダも減ってない？これ。いやー、久しぶりー。飲んでみましょう。こちら新商品、カレー豚汁。いただきます。うん、カレー南蛮だ。カレー南蛮めっちゃ。いっぱい入って、人参、こんにゃく、ネギ。おいしい、おいしい。おいしい。グー。みんな牛丼の中でどこのが好き？松屋はお味噌汁ついてんだよね。いやいや、その店によってね、味やっぱ違うんだよね。うん、大好き。うん、幸せ。うん、ほうね、うん、あと冷めた牛丼が好き。でも冷めた牛丼の中で一番美味しいのがすき家じゃないの。僕の前の冷めた牛丼うまいの。うん、バンバン。朝ごはん食べてなかったからね。でもチーズ牛丼、チーズ牛丼、男子もそうだけど、なんか女の子が好きそうな。うん、来た。食べ物の中で幸せホルモン。本当に本当に嘘でなの？本当に。うん？ちょっとじゃあその記事を出してください。嘘じゃないから、本当になるってな。なんだこれ。チータラか。ん？コーヒーは使わないけどね。ピザ大好き。うん、あ、ね、うん、ち
とお昼寝する前に届いてほしいよね。ね？あずらが。うん。うん。ちょっとお腹いっぱい。食べれない。これ夕方食べるわ。ね、これ豚汁もだけ飲んで具をここに入れとけばね。こういうふうに一緒に食べればいい。で一回で食べれるコンパクトサイズのこうやってね。あーやばい。お腹痛い。あー出ちゃった。いやーおむつ履いててよかったわ。おむつ大正解。おむつ大成功。